レンジに犬になりたいと言われた時の牧間さん。初めて支配の力を使ってもいない相手に、あなたに支配されたい、と堂々と目を見て言われた牧間さん。ラッキーぐらいにしか思わなさそう。なれるんだったら牧間さんの犬になりたいな。他者との対等な関係を築きたいと心のどこかで常々思っていたということを考えるとこのシーンそのものがかなり深いものと思えてきた。牧間、チェンソーマン様はそんなこと言わない。まだ電磁成分が抜けきってないか、多分こんなんでしょ。私を楽しませてくれる犬から、つまらない犬への格下げ。牧間さんの温度が下がってる感じがすごい。